はい、どうも、龍造です。風を集めてですね、タブ解説に入っていきたいと思うんですけど、この曲はですね、ちょっと複雑で、まず4カポですね。で、原曲キーになってて、レギュラーチューニングです。で、さっき言ってたその複雑なポイントとは何かというと、この右手がですね、僕もですね、この説明がすごく難しいんですけど、右手の弾き方のスタイルがちょっと2つあって、何がいいかな。例えば、僕がよく使うそのバラードの時とかの右手の感じなんですけど、みたいな感じで、これ僕がいつも、やってるスタイルなんですけど、僕もう1個あって、バラードじゃなくてちょっと軽快な、曲の時とかはこっちじゃなくてこっちで弾いたりするんですよね。で、たまにブリッジミュートかけたりかけなかったりとかみたいな感じの時にこっちで使ったりします。これがこっちだとなかなかこのブリッジミュートもできないですし、またこっちはですね、こういうパーカッションの音とかネイルアタック、これネイルアタックじゃないんですけど、僕がよく使うストロークですね。その時はこっちだとなかなかうまくはまんないんで、僕こっちでやってるんですね。とりあえずこの2つあるということなんですけど、ですね、なんか呼び名があった方が分かりやすいんで、ちなみにこっちは僕が勝手によ、名前つけるだけなんですけど、これ一応クラシックフォームとしましょうか。で、こっちはカントリースタイル、クラシックスタイル、カントリースタイルで、一応呼び名を今回分けます。で、このスタイルが何ていうかは僕も知らないんで、すみません、僕が勝手につけてるだけなんでご了承ください。ここまで大丈夫でしょうか。で、風を集めて、この曲に関しては、僕のアレンジだと、サビの部分はこのクラシックスタイルでいくんですね。いつものスタイルですね。でも前半部分はこっちでいくんですね。これなぜかというと、さっき見た通り、こっちでやった方がそのパーカッションが入れやすいのと、こうストロークも入れやすかったり、あとブリッジミュートもかけれるんで、こっちだとすぐに。で、前半部分はここら辺が結構頻繁に出てくるんで、こっちで弾いて、で、サビに入っていくと同時にこっちの、クラシックスタイルに変わっていくという曲というか、僕が勝手にそうアレンジしたんですけど、なんでそこを踏まえながらちょっと最初から見ていくと、まずイントロは、で、このバッテンのところ、バツのところはこの6弦を叩いてるやつですね。この音を入れます。そんで、あと僕、このさっき言ったそのカントリースタイル、クラシックスタイルと、このこっちのカントリースタイルの時に、このブリッジミュートを基本はですね、かけてないです。たまにしかかけないです、ブリッジミュート。なんでこっちのカントリースタイルなんだけど、ブリッジミュートはかけずに弾いてます。で、歌に入って、で、ここの4小節目のとこで、ストロークが出てくるんですけど、このストロークはブリッジミュートかけないと結構ね、うるさくなっちゃうんで、こブリッジミュートかけながらストロークしてます。で、ストロークのその数字なんですけど、これはあくまで目安なんで、大体でいいですよ。一応こっちはコードを押さえてると思うんで、別の弦弾いちゃってもそんなに問題ないです。要はここでアクセント入れたいだけなんで。で、その後の Am は、ここはブリッジミュートかけてます。ちょっと面白い感じの音になるんで、で、ここら辺はもうブリッジミュートかけてないですね。また一緒です。で、このスライドが入って、
つ感じてきた方もいらっしゃるかもしれないですけど、だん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 こっちのクラシックフォームに移ってるんですね。こっちからスタートして A は完全にここら辺だったんですけど、もう B メロとかはだんだんちょっとずつこっちに来てます。で16小節目がこれサビ前なんですけども、ここら辺ぐらいからもうもう完全にもうここら辺ぐらいからクラシックスタイルに戻ってます。はい、右手に関してはこれで多分大丈夫でしょうかね。で、17小節目からサビに入るところなんですけど、 G7 のこうスライド表記が、サビに入るときにスライド表記でサビに入ってるんですけど、ここはですね、僕はその G7 のところの1弦をこの小指で行ってるんで、そのままサビにの最初のメロディー小指で行くんで、あのスライド入れるっていうよりは勝手にこのスライドの音が入っちゃう感じですっていう感じですね、うん、なんで一応スライドなんだけど、最初のメロディーの音、5フレットの音はもう一回あの弾いてあげます。 OK でしょうか。その後の F メジャー7は僕は親指ベースでいってます。これ3回繰り返します。親指ベース、うん、で次のページに行って、で25小節目の Dm7、 ここちょっと難しいんですけど、まずコードフォームがこういうやつですね、のフォームに行くんですけど、まず、25小節目ですね、3からベース音が3から5フレットに行って、これスライドで行って1弦を弾いてと同時に弾くんですね。でその後でとりあえず1回こいつを入れてから後でコードフォームを作った方が楽ですね。一気にパッといくと難しいんで、感じです。ちょっとずつこう押さえていかないと多分ね、このコード難しいですね。人差し指で2弦3弦4弦制覇して、で1弦は開放弦鳴らすと、っていうこういうコードフォームになります。ここはあとは慣れですね、うん、であとそのままですね。このスライドをよく使いますね、 G7 の時に1回だけピッキングして スライドです。で音がなるべく残るようにですね。でこれ入った瞬間に僕またこっちに戻ります。 A メロに戻るんで、また前のさっき のカントリースタイルでまた一緒です。で4ページ目に入ったらちょっと若干違うところがあって、これ一緒なんですけど、ここのスライドが特徴的ですね。でここら辺ぐらいからもうちょっとずつやっぱりこっちに行っちゃってますね。僕意識してないんですけど、勝手にだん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 こっちに向かってますね。でもう一回同じように繰り返して2括弧に入ったら、あ4ページ目ですね、2括弧ですね、ちょっとスライドが変化して、で終わりに向かいます。で、ここでまたこっちに戻ってますね、あれ、うん、カントリースタイル。ナインス弾いて、ここのアルペジオはもう僕適当なんですけど、一応タブ譜に書いておきました。適当にアルペジオ入れてこれで終わりなんですけど、さあ伝わったでしょうか。これはただ、僕が勝手にこうカントリースタイル、クラシックスタイルでこう2通り僕が弾き分けてるだけなんで、別に
どっちか片方だけでも全然いけるとは思うんですけど、一応参考までにですね、僕はそういう感じでやってるっていうことですね。ちなみに僕がやってる曲で言うと、まあ、千本桜とか、そうだな、ラブソングとかは、こっちのカントリースタイルでずっとやってます、ね。そうですね、ずっとこうですね。で、花水木とか、なんかこう、バラード系、まあ、バラード系ですよね。の曲はもう大体全般的にこのクラシックスタイルで僕はやったりしてるんですけど、ただ別にこうしないといけないってわけじゃないんで、はい、一応参考になればいいかなと思います。どうも、リゾーでした。